ただいまやっていきましょう。道のく秘湯風来記ですね。やっていきましょう。ということで、ここら辺散策してるとこですね。少し歩こうよ。ウィンドショッピングとかってのも楽しいよ。そうだね。あの店なんかどう？あれ、今セリフ逆だった？もしかして。あ、うん。可愛いんじゃない？でももう私の年じゃ、こういうのは着れないかな。年なんて関係ないよ。自分で本当に着たいものを着ればいいじゃないか。何？どういうもの言ってんの？うん、そうね。そういうとこ。簡単にいるゆうやくんの素直さって好きだな。簡単に好きだなっていうあたりの君のそういうところも好きだな。好きな長いし。一枚取ろっか、着てみ？うん。好きな人を見つめるようにして。恋人とウィンドショッピングをしてるみたいに立って、あーどっちかなー、見つめてくれ。好きな人の瞳を見つめるようにしてカメラを見て。好きな人？うん。じゃあね。おー、近づいてきた。こうかな。その肩をさ、自分で抱くスタイルはさ、俺が悪いことしてるみたいな感じの罪悪感を覚えるからやめてほしいんだけどな、そのスタイル。どうしたの、ゆうやくん。いや、行きます。はい。どうだった？あ、ほう、セリフあんの？可愛かったです。素直でよろしい。はい。なんでセリフあったんだよ。でも、素直さって、どこか子供っぽくないですか？あら、いいじゃない？子供でも。私にもそれがあればきっと苦しいこととかから逃げ出して記憶喪失になるなんてことはなかったと思うわ。周りに苦しいってちゃんと素直に言えてればってことかな。やっぱりお姉さんはこっちの方かな。まあね、黙ってればユミさんってお嬢様に見えるからな。ちょっと、それどういう意味？黙ってなきゃなんだって？ああ、しまった！素直な心が熱い！ゆうや？呼び捨て。君、ここで放り出していってほしい。しまった！運転手だ！すいませんでした。あ、いや、俺はお嬢様よりちょっとくらい破天荒なタイプの方が退屈しない。じゃなくて、ごめんなさい。ごめんなさいね。そうきたか。え？うん、いいのよ。ゆうやくん、やっぱり君、いいわ。え？ふう。え、なに、どういうこと？なんかあったのかな？そういう、別の人とそういうようなことあったのかな？ここで遊んでみようか。何？こっち、立ってみて。こう？うん、それで、ちょっとこれを、こう下げてっと。いくよ。ローアングルから。ああ、そう、なるほどね。なるほどね。そっくりだね。確かに。なるほど。エミさん、かっこいい！バカ、何させるのよ。みんな見てたよ。何の撮影だろうって。嘘、恥ずかしい。なるほどね。奥入れんの？ああ、ここか。うわ、面白い！マジンゴーって感じじゃない？わかんねえ。何それ？え？知らないの？ショック。ユミちゃんが言ったの？今の。本当に知らない？うん。ガーン！これって、ジェネレーションギャップってやつ。私ってやっぱり、おばさんなのかしら。しくしく。わかんねえ。何？マジンゴ、マジンガー、マジンガー Z。ねえ、面白いからここでも撮ろうよ。オッケー。あ、じゃあさ、面白そうだから、誰かに撮ってもらって、ゆうやくんも一緒に入ろうよ。え？すいません。あ、また行っちゃった。まったく素早いな。へえ、旅の様子を写真に撮って紹介する仕事をしていらっしゃるの？あ、女の人か。いいわ。じゃあ、ここを押すだけでいいのね。はい、そうです。
ねえねえ、ゆうやくん。ん？あのね、ごにょごにょ。はい、それじゃあ行きますよ。はい、ちー。ん？ああ、そういうこと。そういうこと。かわいいな。ごめんなさい。ちょっと笑っちゃって。ブレちゃったかしら。バッチリだったよ。あ、大丈夫です。写真なんて何でもいいですから。まあね。こういうのは、いい写真っていう基準は、やっぱその場の空気とか思いが伝わってくるものってことなんだよね。綺麗に撮れてるっていうよりは。おいおい、これ一応仕事なんだってば。どういう、あ、ん？ Do you understand？ いいじゃない。ダメだったら私がこの写真もらうもん。ただでか買い取れよ。お嬢様指買い取れよ。ダメ、この変な顔の指さんは俺がもらうの。そんでもってネットでみんなに紹介してやろう。いやそれ普通に脅迫だからね、今の時代になると。この時代はまだネットが普及してないからな。普及してないよね、2000年ってし始めたぐらいか。だからまだそんなに大事にはならないのか今はね。まあそれでも昔のやつも残り続けるけど。旭川で見つけた和人号美女美女美女。ああ、ひどい。正しいカップルね。東京の方？彼はね、私、彼女は函館です。あら、そう、遠距離恋愛なのね。頑張ってね。それじゃ。頑張ってね、だってさ。何を頑張るのかしらね。確かに確かにね。いやーでもいいな、こういい写真がいっぱい出るようになったな。やっとなんか撮影権利の獲得の意味が出てきたな。陰でこっそりマックスにしてるからね毎回。そういえば結構カップルの姿も多いよね。で、ここ旭川のメイン繁華街だもの。そりゃ誰だってデートくらいするわよ。ほら、ちょっと向こうにもいい感じのカップル御用達の場所があるじゃないの。え、どこどこ？どこのホテル？あ、え、ここ？正直言って、私もこういうところは嫌いじゃないけど、違うの！こっちだってば！どこに？あ、いてててて、耳引っ張らない。え？ここよ？へえ、ちょっとした遊歩道になってるんだ。なんかのモニュメントも立ってるし。近くに行ってみる？うん。何？どこ？これ何？交差点の真ん中にモニュメントが立ってて、ライトアップまでしてある。ライトアップしてないでしょ。時間帯考えてよ。さっきの手といい、街の美観にかなり気合が入ってるな。芸術みたいな感じだね。うん。それに、ここまで来ると、ぐっと人通りも少なくなってね。まさに、絶好のカップル専用お散歩コースね。ああ、じゃあそんなところで撮影しようか。あ、普通か。かがんで。好きにポーズを取って、かがんで。かがむの？こう？ああ、いいね、いいね。そうそう、行くよ。いいね。これはいいね。見えた？違う違う違う。そういう意味のいいねじゃないよ。何を言ってんの？見えてない。ほんと？嘘。バカ。なんだよこの会話。もうどこのカップルだよ。これなんかいつきちゃんの時といい、もうなんか後半ただの観光、もうカップル観光になるからな、ストーリー関係なく。なんかなんかな、ふう、なんかドキドキするわ。疲れた？あ、うん、結構日差しが強かったからちょっと暑かっただけ。うん、ギャルゲーになるな途中から。そう、ごめんね、ゆうやくん。お仕事で来てるのに、いろいろと、私のわがままで引っ張り回しちゃってるね。いや、面白いからいいよ。一人で来た場所とかも、二人だと別の楽しみ方もできるしさ。ほんと？私ね、子供の頃からこの街には何度か来たことがあったんだ。で、この街が結構好きだったから、ゆうやくんにも、この街のいいところ、いっぱい見てもらいたいなって。確かに、北海道には素敵な自然がたくさんあるけど、その場所に住んでる人のこともたくさん見てもらいたいな、指ちゃんするか、もらいたいなって思ったの。うん、確かに素敵なところだね。そりゃ東京に比べれば小さな町だけど、東京にはない綺麗さがあるな。指さんに引っ張り回されなかったら、この町の様子も一
一通り見ただけで通り過ぎていったのかもね。ありがとう。本当？よかった。気に入ってもらえて。うん。暑かったら上着脱いちゃえば？脱いちゃった。うん。でもこうしていれば涼しいから。あ、そのスタイルは君が自主的に取ったの？もうそれほぼ脱いでません。お姉さん、それほぼ脱いでませんですか？それ、うわぁ。露出度だけ。ユミさんって肌が白いよね。やっぱり北国の人だからかな。本当は私の肌なんてめったに見れないんだぞ。嘘つけ、こんなに見せてるくせに。そうですか。高いんですか。ゆうやくんは特別なんだからね。はいはい。なんかなかな。ギャルゲーだな。二人旅ってもうギャルゲーなんだな。やっぱ旅ゲーは一人じゃなきゃいけねえんだな。あれ、ここは何？ね、確かここは文化会館だったと思うけどな。ここにも噴水やら公園やらモニュメントやらが立って、ほんと街中が美術館みたいだな。うん、街中が美術館みたいだな。そういえば旭川は文学や芸術の建物が多くて有名だったわね。ほーん、やっぱりそうなんだ。うん、なんかそんな感じね。すごいそんな感じがするね。そう、これでさすがに行き切った。まだか。さて、そろそろ日も西に傾いてきたし、今日の宿を考えないとな。そうね。どうしようか。エビさんはやっぱりホテルとかに泊まりたいよね。どうして？いや、やっぱり女の人は野宿って嫌かなと思って。全然、野宿好きよ私。え？だって面白いじゃない。焚き火に火をつけるのだって、灰まみれのお湯でコーヒーを入れるのだって。話に聞くとえって思うけど、実際にやってみるとやみつきになりそうなぐらい面白いのよね。この楽しみを男の子だけで独占しようなんてずるいわよ。じゃあ今日も野宿でいいの？もち。そっか。なんか嬉しいな。女性でそんな風に野宿の良さを分かってくれる人がいるなんて。女の人って食器に虫が入っただけでキャーってなるじゃない？虫が入ったらまあキャっていうかえってなるけどね。え、それは私もダメかも。できるだけ入れないでね、ゆうやくん。あれ？あ、まだ撮れるんだ、ここ。あそこのベンチに座ってみて、あ、特殊写真多くて嬉しいな。わあ、色気はあるな、この人、本当に。色気と子供っぽさ兼ね備えて最強なんだよな、ゆみちゃん、割と。くそ、こう？そう、行くよ。ゆうやくん。なに？私、今、幸せだな。声はすごい大人な感じだね。うん、俺も。なるほどね。さあ、これで最後。さあ、これで旭川デートもおしまい。そろそろ次の場所へ行きましょうか。いいよ。でもその前に、え、何？手をつないで車まで戻りましょう。嫌がることではないけどね。喜ばしいことだけどね。フリーだしね。フリーじゃなかったらちょっとあれだけどね。よし、行こうか。さて、どこで野宿をするつもりなんでしょう。旭川、なんかどっか俺すごく、うわー、住みてーって言ったとこあったよね、なんか。公園。どっかの、旭川だっけ近くの。旭川公園だっけ、なんかあったよね、俺。それ、どこだっけなと思って、ソロぼっちキャンプやった時俺が言ってたの。それを思い出されるんだけどさ。なんか、教会みたいのがあったんだっけ？どっかに。なんかそんな感じでね、あの背景の風景だけ思い浮かぶんだけど、そことかだったりしないかな。こういういいなーっていう、ここいいなーっていうとこあったはずだけどな。住みてーなーみたいなこと言った気がする。
こうやって走ってる間も2人は喋ってるってことなんだよね、きっと。走りながら、まあ、バイクで走りながら会話が、あれ海降って、海じゃねえ、雨降ってきてる、あーここじゃね、これが言ってたのここじゃない、あ違うな、ちょっと違うか。走りながら会話できるのかな、バイクって。後ろと前で、うわー雨か。今はパラパラ降りだけど、さっきまでは結構降ってたみたいだね。仕方ない、とりあえず水はけが良くてあまり濡れてないところを探そう。うん、まあ、こういうアクシデントもまあ旅の醍醐味というか、キャンプの醍醐味というか。あ、でもその前に1枚取ろうか。え、今から？そうそう、だって綺麗じゃない、雨に濡れた湖面なんて。もうしょうがないわね。いいわ、どうするの。しっとりとした表情で立って、思い詰めた瞳で俺を見て、思い詰めた瞳で俺を見て、はさっきと同じかな。しっとりしてみて、優しいしっとりした顔で立ってみて。うん、ああそれなの。こうしてる時の君って生き生きしてる。まあするわな、この格好になって。寒くない、雨降ってるのに大丈夫その格好。これは生き生きするわな。これを撮影していいって言われたら生き生きするわ。はい、お疲れ様。冷たくなかった？冷たいでしょ。ちょっとだけ。ごめん。はい、タオル。ありがとう。いいのよ。私はあなたのモデルなんだから。一生モデルになってほしいぜ。君は一生俺の専属モデルにならないかっていう、カメラマンの告白、てかプロポーズの仕方ってそういう感じなのかな。君は、君を、僕の一生の専属モデルにしたい。お願いしますみたいな、そういう感じなのかな。カメラマンの人が告白するときってどうなのかな。綺麗なところなのに人気がないのね。雨だしね。それにまだ本格的なキャンプシーズンには若干早いのかな。綺麗な湖よね。うん、しんとしていて本当に神様でも住んでいそう。海の中からイカルが出てきたらどうしよう。俺が神だ、支援の王だ。ないか。ダメだよ、神様って単語が出るとイカルが出てくるようになっちゃったから、いかんな。いかんな、今後に影響があるわ。もし、もう少し陸地側で設営場所を探そう。湖に近すぎると斜面がきついし、万が一が怖いから。まあ確かにね、なんかがあって水が迫ってきたり、滑って落ちたりっていうね。そうね。ねえ、雨の時ってどんな場所にテントを張ればいいの？できれば屋根があるとこだよね。そうだな、まず第一に窪地じゃないこと、あと高いところ、地面がへこんでるとそこだけ水が溜まってテントの布地を通して中に水が入ってくるんだ。そうだろうね。あとできるだけ水はけのいい粗製の地面を選ぶこと。地面とテントの間に水が膜を張って、やっぱり水が染み込んでこないようにね。うん、こういう下が土のところは松の木の下で比較的新しい葉っぱが積もっているところなんかがいいかな。あー、なるほどね。葉っぱか。松の葉は針葉樹だから水はけがいいし、クッションの役目も果たしてくれる。一石二鳥だね。おー、すごいね。これはやっぱ本当に旅慣れてる人じゃないとわかんないことだね。わかったわ。針葉樹の葉の積もってる濡れてないところを探せばいいのね。なるほどね。ためになるな、本当に。なんかあれみたい、絶対絶命都市とかと同じでためになるな、このゲーム。キャンプやる人にとってはためになるね、いろいろ。まあ常識なのかもしれないんだけど、全く知らない人にとってはすごくためになる。あ、いいもの見っけ。何？どこかいいところ見つけた？いいものって言ってるでしょ。綺麗な花。え、ユミさん、真面目に探してよ。ごめんごめん。いいじゃん別に花でも。な、女の子らして出してきてんだ。ん？ああ、花をバックに取って。いいよ。どんな感じがいい？花をバックにしたら、ちょっと気取らなくちゃ。ほう。気取ってんのそれ。こんなのはどう？どうかな。取ることで答えてるもんな。うん。決まったかな。おう、
もう会話じゃなくてカメラで撮ることで答えてるもんな、いいか悪いかは。なるほどね。この辺かな。うん、素敵。いいじゃん、いい感じじゃない。よし、じゃあ早速設営に入ろう。私は例によって食材用意係と行きたいところだけど、今日は雨が降ってるから外での焚き火&クッキングはなし。テントを張ってからストーブ類だけ外に出してテントの中から料理するよ。テントの入り口の日差しが少しだけなら雨よけになってくれるからね。あー、なるほどね。なんとなくイメージで浮かんだ。そういう感じか。入り口のやつをペッとこう出して日差しにして、その下で料理か。なるほど。だから今日は簡単なメニューになるけど、それでいい？全然、オッケー。テントの中から料理するのって、布団にくるまって本を読んだりするのとちょっと似てるね。あー、なるほどね。なるほどね。布団にくるまってゲームするのと、本読んだりするのと、なんか似てるよね。そういうのと。うん。変な例えだけど、言えてみようかも。というわけで、今日はユミさんもテント張りを手伝ってね。はーい。いい感じですね。はい、これでよしっと。なんか秘密基地の隠れ家を作ってるみたい。キャンプってそういうとこあるよね。そういうところだよね、男の人がハマるのっていうか、なんていうか秘密の隠れ家作ってるっていう、そういうところもあるよね。やっぱり秘密基地感があるんだよね、やっぱ。簡単だったろ。それが分かる女の子はすごく男心も分かってくれてるんじゃないかな。うん。あんな風に金属のフレームを組み合わせて、それがすんごく曲がって骨組みになっちゃうなんて不思議。なんであれ折れないのかしら。さあね。じゃあ次はご飯の用意しようぜ。ご飯、ご飯。いいな。いいな。ゆびちゃんやっぱ結構可愛いんだよな、かなり。かなり可愛いんだよな。あー、美味しかった。ごちそうさま、ゆうやくん。おさばつさま。でもさ、今日は面白かったよね。ん？だって、会う人、みんな、羨ましそうにこっちを見てたよ。私たち、本物の恋人同士に見えたのかな？ゆうやくんはどう思う？そうかな。師弟に見えたとか？え、そんなことないわよ。絶対みんな私たちのことを恋人同士だって勘違いしてるって。どうなんだろうね。どうなんだろうね。俺も姉貴と並ぶとどう見えてんでしょうね。わかんねえな。ゆうやくんは私と恋人同士に見られるの嫌？いや、嫌じゃないよ。全然。ただ、俺なんかじゃゆみさんに釣り合わないんじゃないかと思ってさ。誰が決めたのじゃないか、ね、決めらの。なんか突然ろれつが回らなくなったぞ。どうしたゆみちゃん、突然酔っ払い始めたぞ。眠いの。誰が決めらのそんなこと。誰が決めたって、いやそんなことないけどさ、私が誰を好きになろうと、わらしの勝手じゃないの。キャってか、わざと、これわざと、あれ何これ、どういうこと、これわざとか、わらしの勝手じゃないのキャ。そりゃ勝手だけど、ユミさん酔っ払ってんのか、なんだかセリフが変だぞ。ユミさんコーチじゃねえのか、酔っ払ってんのね。あ、まったく、お見合いは優しい。ユーヤって言ってこう、まったくって言った。独自なんか勝手にセリフ入れてきてんな。お見合いは優しい。ユミさん寝るなら寝袋へ。どうした、どうした、お里の言葉が出てるぞ。なんだかユミさん、いきなり管を巻き始めたかと思ったら横になっちゃったぞ。結構ユミちゃん、あっかがつこうと素直だし、ちょっとからかったらすぐ赤くなるし。ああ、飲んでのね。こんなわけのわかんない女を拾ってくれて、おまけにご飯まで作ってくれるし。おまけになんだが、おまけになんだが、
ちょっと酒臭いし。なんでユミさん、こんなにベロベロにろれつが回ってないほど酔っ払ってるんだろう。いつ飲んだの？コツン。あ、足に何かがあって。はぁ？これはちょっと待って。ちょっと待て。俺の一口第一号。道のく。道のくカッパ殺し。カッパ殺し。それが見るも無残な空っけつ。カッパ殺しってカッパの湯言ったな、ユミちゃんと。これ、道のく人。道のく人の時の、ちょっとネタですね。これ、カッパ殺し。はい。なんて、いいやつなんだ。うわあ！いきなり、抱きついて、押し倒すか。この人は。まあ、飲め。この酒は、うまいぞ。どういう酔い方？悪い酔いか。あ、辛味酒か。これはラッキーなのかな。これは男としてはラッキーなんですかね。あ、ユミちゃんほどの人に。ユミさん、ユミさん。君ってあったかい。あ、なんかあれだな、ユミちゃんちょっと怖いね。ユミちゃん大丈夫か。なんか、守備力低いぞ、今。一発でいけるぞ。ユミさん、いい加減しないと、俺だって男なんだから。心配になるな。ユミさん。あれ、寝ちゃったの？本当よ、変な人。しょうがない、俺も今日の分のルポを書いて寝ることにしようか。はい、ルポ書こう。祝菊、何これ、祝菊台旭川、これ戦闘台の話。甘かすだわ、あれは。違う、そうじゃない。こんなん行った、アウトザライフの、ここのこと言ってんのか。ここか。この場所のこと。ああ、雨城って書いてある。雨城って書いてあるもん。ここのこと言ってんのか。夏の花に囲まれて。どっちかな。カメラ。カメラ買った話もしたいっちゃしたいけど、でもこっちかな。でも写真いっぱい撮ってるのここなんだよな。こっちかな、じゃあ。はい。じゃあこれでいこう。カップルが多かった。旭川、夏の花に包まれて。夏ちゃんと冬ちゃんどうしたんだろうな。帰っちゃったんだよね、もう。どこ行ったんだろうな。北海道は初夏がいいという人がいる。初夏の旭川は爽やかな風に包まれ、その言葉を実感させてくれた。旭川に来て訪れたのは買い物公園。日本で一番最初にできた歩行者天国だそうだ。名前の通り、様々な店に挟まれた道の中央に、花壇などが設置されていて、買い物ついでにブラブラするのに良さそうな場所に見える。行き交う人々をそれとなく見ると、やはりカップルが多い。地元のデートスポットでもあるのだろうか。街は花に包まれ、風に乗って甘やかな香りが漂う。そんな中、旗から見ると俺たちも仲むずまじい恋人同士に見えるのかもしれない。花の季節だね。こっちは初夏に入ると、一斉に花が咲き始めるものね。今の時期はどこに行ってもこんな風に花で飾られてるわよ。とは同行してくれたユミさんの言葉だ。花を飾る、ああ、花時計。旭川見つけた、こっちだ。そんな旭川を散策していて、目についたものといえば、旭川で見つけた、マジンゴ美女だった。と言われても何のことだかわからないと思うので、説明しよう。近場でゲートとは違う。イルカさん、違う。写真を見てほしい。ご覧いただけただろうか。いや、何のことはない。ユミさんがこのポーズが、写真つけること前提これ。このポーズが昔流行った、アニメのロボットに似ているらしいというだけの話なんだか。マジンガー Z なのか、これ。全然世代じゃないけどな。俺も、名前は知ってるからな。どんなのかも見たこともねえよ。ユミさんは黙って立っていれば、すごい美人の範疇に入る人だと思うのだが、
時々その行動と容姿のギャップに驚かされることがあり、しかもこちらが慌てている様子を見て楽しんでいる節もあり、なかなか一筋縄ではいかない癖のある女性なのであるなどと書いてみたものの、こうして改めて記事を書きながら見直していると、やはり自分たちも買い物公園にいた大勢のカップルの一員だなと感じ、嬉しいやら恥ずかしいやら困ったものである。また自分はこれまでずっと一人旅を続けて、一人の旅の良さは今更言う場でもないことだったのだが、一人で来た場所でも二人で来ると別の楽しみ方もできるものだと知り、旅の奥深さを再発見した緑の多い初夏の一日だった。初夏かこれ、これ初夏か、すでに8月後半じゃないの。何日来たんだっけ、8月の頭から来たんじゃないっけ。じゃあマジンガー Z どこだっけ。これじゃない、これかマジンガー、はい。で、まあ、特殊写真多いな今回。わー、どれも使いてー、うーわこれどれも使いてー、うーわどれも使いてーなー。これかな、じゃあ、はい。あ、てか俺の顔が公開されてしまう、全国に公開されてしまう。あ、写真つける順番逆だったな、まあいいや。顔出ししてしまったな、ネットに写真を上げてしまった。こっちは来てない、道の句道の句、ここに出てたか道の句っていうの。あれ、おいおいおい、誰もつけてくれてねえじゃねえか、おいおいおい。視線は甘くない、判決。言っちゃ悪いが、それは指さんが悪い。さすがにハイキングにヒールはまずいだろ、まあ、それを許したゆうやくんも悪いってことで同罪。誰だお前、カニにしてね、これカニに市長、はい、コントローラー1とバッテリー残量が少なくなっています、すいませんね、充電しなきゃね。あれ、充電したのにな。うらやまちー、あー、これ見たことあるな、これしばらく見てなかった、もしかして違うか、まだ旅始まったばっかか。昨日のに誰もつけてくれてないんだけど、何この寂しいの、なんでよ、春別子行ったのに、なんだよ。おい編集長、おやっさん全然ダメじゃねえかよ、おやっさんなん不採用、ダメはい、じゃあ一旦休憩します。あー、ここ花札できねえな、くそ一旦休憩します、ありがとうございました、ありがとうねー、受精してこよう